みの方は遠慮せずにどうぞ。接触した場合には直ちに警ら官に報告するように。暴走してるな。何を見つけた？別の鍵か。どうやら扉らしい。硬い石が積まれている。はあ、そりゃいい。一つ目の鍵も似たような場所にあったからな。そうなのか。その扉はどうやって開けたんだ？開いたんだよ、地震のせいでな。よし、これでいい。何せ火薬はほんの数たるしかないからな。うまくいくさ。ダメな時はもう一度だ。くそ、アサシンだ。おい、行け。できたら返さんぞ。
やつはまともじゃない。侮るんじゃないぞ。テンプル騎士団にキプロス島が奪回された。アッバスからの増援はない。虐殺も当然だ。なんてこと。我々がマシャフを立って10年、教団は力を増した。誇りと引き換えにしてな。アッバスに釈明させないと。誰に対して。誰もが奴の命令しか聞かないのに。復讐なんて考えないで、アルタイル。真実を語れば分かってくれるわ。俺たちの息子を殺したんだぞ。やつを許せるものか。でも誰もが認めるやり方で教団を取り戻さなければ意味がないわ。すまない。かつて私は感情のままに行動した。残ったのは言えない不和だけだ。道理を解けば。心ある人は耳を貸してくれる。ああ。だがアッバスはリンゴを奪おうとした時、追放しておくべきだったんだ。
でもそうしなかったからこそ教団員からの敬意を得られたんじゃない。どうしてそれを。いなかったのに。あなたが語ってくれたことよ。ここを見てみろ。今の魔シャフは過去の影でしかない。長いこと留守にしていたのだもの。隠れてたわけではない。モンゴルの脅威に対処するために出かけていただけだ。他にいたかそうした者が。ダリンはどこかしら。弟が死んだことを何か言う。4日前に手紙を書いた。運が良ければ届いている。アッパス、哀れな奴。恨みを糧に生きるなど。心の傷ね。真実はいい薬になるはず。歩いているだけでもはっきりと伝わってくる愛ではなく恐れが。アッバスが奪い去ってしまったのね、彼らから全ての喜びを。行き着く先は破滅かもしれんぞ。そうね。でも二人一緒よ。話をさせてやれ。息子の死の真相を知りたい。なぜセフは死んだ。知りたいのは真実か、それとも口実か、復讐の。真実が復讐の理由になるならそうするわ。リンゴを渡せ、アルタイル。そうすれば貴様の息子の死の真相を話そう。真実はすでに明らかだ。アッバスはリンゴを欲した。皆の信頼ではなく復讐を得るために。アルタイル、30年もの長きにわたって貴様はリンゴを独り占めにし、その力を浪費してきた。まさに堕落だ。分かった、アッパス。受け取れ。え？殺す前に言ってやったよ。命令したのはお前の親父だってな。お前の息子は父親に裏切られたと思って死んだってわけだ。アルタイル、あなた、ダメ。心を強く。マリア、今のうちだ。殺せ。リンゴを奪え。急げ。逃げられんぞ。さったれ。やった、どけ。急げ。あの手紙は一体何が。ダリム、踊れ。何事なんです。行かねば。アッバスにリンゴを渡してはならん。探検が必要ならそれを。上です。こい、母上は。命を落としたさ。前です。なぜ。共に戦おう。後だ、戦え。今は。こっち、皆剣を収めてくれ。言うだけ無駄だ。心を蝕まれている。一旦逃げないと。気をつけて。
お神よ。クソ、ここで捕まるわけには。母上を殺したのはアッバスですか。お前の弟やマリクたちをやったのもだ。けだものめ。だが多くの部下がいる。許さん、きっと償わせてやる。こっちだ。ボーダー、クラウディア。大物の名が分かった。マヌエル・パレオロゴス、ビザンツ最後の皇帝の甥だ。テンプル騎士団を率いているのもこの男だろう。次はタリク・バーレティというイエニチェリから情報を引き出し、敵の戦力の所在を突き止めなければ。だがそれまではソフィアの力を借りて残る鍵の捜索を続けようと思う。グズグズしていればそれだけ勝利が遠のくことは分かっている。しかしソフィアと別れるのは辛い。書物、町、思い出、自分を感動させた様々なことについて話す彼女の声を聞き、楽しげな彼女の顔を見ていると、どうしても意を決して出発することができないのだ。最後の鍵が見つかった時、私はむしろ落胆するに違いない。